ラボスケールホモジナイザーはですね、小型のテスト用の機械になります。使用される方といいますと、試作開発をされる研究所の方がですね、主に使われると思います。大きな特徴としまして、このサイズではですね、珍しくですね、もうほとんど全自動に近いような仕様をとってまして、小型機ですとホモの加圧をするのにですね、手動式といいまして、ハンドルを手でこう回すようなタイプというものが一般的なんですが、弊社のこのラボ01と02に関しましては、エアーの駆動でですね、入力した設定値に自動的にですね、圧力が維持されると、そういったような自動圧力制御が備わっております。自動でですね、ホモ圧まで立ち上がりますので、どなたがこう扱ってもですね、ぶどまりといいますか、上げるタイミングとかですね、一定になりますので、検体もですね、同じ量が取れると、そのような特徴があります。圧力なんですが、ラボ01の方がですね、マックス50メガパスカルになっています。で、02になりますとマックス100メガパスカルということで、突出量はですね、両方ともですね、1分間 200cc 程度なんで、だいたい時間にしますと12、3リッターですかねの能力があります。